ギア比10のリールあるの知っと？知ってる知ってる。どれぐらいの速さか知っと？ひと巻き1メーターぐらいやろう。実際さ、ひと巻きをどんなもの速さで巻いとるかっていう話を。まあまあまあ、確かにね。水の中で見えへんやん。どれぐらいの速さでこっち向かっとるかっていう。勝てそうな気するんやん。私ならさ、勝てそうな気がするんやんって。いけそうやろ。いけそうかな。いけそうやろ。うん、いけそういけそう。で、今日はちょっと人類が XG のリールに勝つところを見せてやるよ。任しといてくれ。じゃあね、今日の対戦相手なんやけど、ちょっと紹介させてもらっていい？今日の対戦相手なんやけど、藤波さん。え？なになに、めっちゃくだらんことかしいですか。いいよ。もうなんとなくね、あのこの現場のセッティング風景見てなんとなく察してる。察してる。 10.0 の今ハイギアのリールを見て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 、今選手揃ってるから、うちのアスリートはもうスタンバイ OK だ。アップ終わってっから。アップ終わってっから見て見て見て。そうそう、これにね買ったろう思って、でそれを巻いてもらう。全力でね、全力で、全力巻きでしょ、はい、全力巻きで巻いてもらうんやけど、ただやっぱ私もウォーミングアップが必要やもんで、まずノーマルギアの6から。じゃあ6からいくぞ。よし、ノーマルギアから負けへんで。ちょっと待ってね、今車の片付け終わったらね。とりあえずあのルールとしては、あの 50m 分かりやすいでしょ。 50m をあの全力疾走でリール対あたしでやらさせてもらうんやけど、あのまあ単純マジでどっちが速いか。で、あの、まあ、水の中と陸っつうのがあるやん。いやで、ちょっとタオルつけてある、タオルつけて、あの引き抵抗を若干演出してあるから、それと私の全力疾走の勝負や。清掃に着替える。脱いでも同じ色味だからね。この絶妙にダサい靴下のだけ。わかる。気合の表れっちゅう。いつでもいいぞ。いつでもいいぞ。ああ。50m、糸ギリギリですね。これどっちが勝つと思う？いや、ギア比6はどうでしょうね。いい勝負しそうな気がするんですけど。いや、俺どうかな。まーちゃんがどのぐらい？いや、もうだいぶ遅いですよ。ババアやしね。そんなこと言われてるとは全く気づいてない。赤いシャンズボン。シャー、俺シャー。シャーが来るよ、シャーが。エリート6 IB、はい、メイキ6は勝てますよね。いや6はね。勝てると俺が、いやまーちゃんが勝てると思う。いやそうなのよ、うん、でもどうかな。どうかな。50m 走るか 50m 巻くかって聞かれたら、そうですね。ちょっとこのまま放置しておきましょうか。じゃあやりますか。僕はいつでもいいです。マジか見た違う聞いてないことが一つある。疲れるなんて聞いてない。めちゃくちゃ疲れるじゃん。
超余裕なんですけど。本当に超余裕。このノーマルギアなんてマジで、まあ、ペイって感じ。ペペペイって感じ。僕人生で初めてかもしんない、全力でリール巻いたの。全力巻き。いや余裕だもん、全然余裕。もっと速いの持ってきて、マジで。赤いの持ってきて、赤いの。出赤いの持ってきちゃって。違う違う、6には6の良さがあるんだよね。あんだよ、そうなんだよ。そうそう、まあ、早ければいいってもんじゃない。じゃないんだよね、うん、早ければいいってもんじゃない。ただ、なんだろうな、この悔しさは、うん、今日はそういう勝負なんで。女子が走るよりも全然ゆっくり、うん、そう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 6はね、うん、流したもん、私。そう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 、そういう検証結果なのに、これいざ巻いた人、俺だけだよ、誰にも分かってもらえないと思うけど。めちゃくちゃ悔しい。もうね、こいつでやっつけてやりますよ。こいつも倒してやりますよ。お願いします。はい、連れてあげてください。この子私が運ぶから。一緒に行こうね。やっぱ、いやいや悔しいわ。いやもうそれは藤波さんしか分かんないですね。分かってもらえない。はい、いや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 、なん見てあれ、ムカつくわあれ。さっきあんなにガニ股だったの。おい、なんかリュークやってますね、リュークあれ。おいおいおい。じゃあロケットは曲げないよ。そうですよね、さすがに持ってない。一巻1メートル以上ですよね。1メーターぐらいじゃないかな。1メーターぐらい、そうするとさ、リールのさ、糸の巻き量でこれが1回転するわけだからさ、はい、ここで巻くのと上で巻くのではちょっと違うから、ね、はい、1メーターぐらい、1メーターぐらい、うん、1メーター何センチとかって言ってるけど、はい、俺からすればどこで出たとって話だもんね。確かにそうですね、うん、ダックいいぜ、いつでも。いやちょっと社運にかけるわ。いきますよ、はいよ、よー。見て見て見て、これ見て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 。さすが。なんだろうね。なんかね、イエス。あれだあれだ。ちょっと見てあれ。おい。勝てそうな気するんだよ、私。赤いの持ってきて、赤いの。赤いの持ってきちゃって。こいつも倒してやりますよ。全然違うっす。なんだっけ。肉離れ。これは無理。やっぱロケット危険だってことだ。ロケット危険ですね。うん、そう、赤いおばさん肉離れ起こしちゃう。注意書きに書かないといけない。軽い気持ちで挑むもんじゃねえわ。こんな違うんだね、6と10で。そうですね。ありがとう。ありがとう。相当余裕でした。ありがとう。また来年。4年後。2020。4年後。より走れんくなった。いやでもね、多分私が今一番体感したと思うけど、全然違うよ。本当にこんなに何4違うとこんな違うの。こんな違うんだね。こんな違うんや。こんな違うんだよ。でも。女やから言うても女のおばはんやから、うん、この結果になっとるけど、うん、もうちょっと頑張ったら勝てそうな気するで、ちょっとよし行け、ザック。あの僕も使い古したフロッグ、もう穴、うん、穴開いちゃってる。ここね、うん、ちょっとこいつでフロッグくん早そうっす、うん、フロッグくん対ザックくん。セッティングお願いします。向こうもボスキャラが出てきたってことね。そうですよ、もううちの一番の若手なんで。確かに。でまだザック運動してるんで、バスケやってるんです。はい、僕らとはやっぱ違う。いや 50m が長いんだよ。長いっすね。長い。こんなに全力巻きすることないから。確かにそうっすね。
しゃい。あれ余裕いい勝負だったんだ。余裕いや使いました普通に。ということでレボロケットはザックのスピードだったということですね。成人男性がまあまあ全力で走ったのと同じスピード、うん、そうだからこういう順番よ。そうやね、うん、金銀銅ザックレボロケット、うん、おばあはんこれです。分かりやすかったんじゃないですか、うん、速さが、うん、だからあれだよね、このスピードがどのぐらいかって言ったらザックだったらちょっと走ってみて、走ってみてっていう分かりやすいかもしれない、うん、釣り屋さんとかであったら、あーザックなんだよ、ちょっと走ってみて、あーこのスピードねなるほどなるほどなるほど、これぐらいでねっていう感じで絶対誰もピンとこねえでもすごい私びっくりしたのは6と10の違い。あ確かにね、うん、あんなに、ね、違うんやって思わんかっただって6は私余裕だったもんだったけど10無理だったこれからどんどん速くなるから速くなるから、うん、あの4年後ザックギア比10以上と戦う12ぐらいかな12ぐらいで、うん、あのなるかななるかな12いやかもしれないですよ出るかもしれないですよだからもうギア比が上がるの出るたびにザック走ってますそうだねいやでもねマクホームきついってことは分かってほしい。何遍も言うけど全力で 50m 巻いたら背中汗びっしゃびしゃになるそれも分かったねそれも分かった釣りも本気でやれば汗びっしゃびしゃになるってことありがとうございましたありがとうございました腹減ったの